いやなんか変な人紹介する回になってるけど、怖い話だから今今怖い話の言いに来てるから俺。そう、まあそんな感じなんです。まあとりあえず俺2つ紹介したんで、ちょっとなんか、あったら教えてほしい。怖い話あるから。いやでも人系だったらもうめっちゃある、うん、めっちゃある。うん、まずそのぶつかったってあったじゃん。もうあの肩パン事件なんだけど。肩パン事件普通さ、うん、20後半だよ。はいはいはい。で、肩パンってもうされなくない？されないされない。どういう環境状況においたら、うん、なんか学生の頃だって、うんとかやって、うん、なんか、うんね、やって、なんか根性試しみたいなのでやってたけど、うん、普通もうされないじゃん、うん、されたんすよどこでされたかって、電車の中っすよ。マジで？うん、で、怖っ。で、知り合いでもない。へぇ。しかも、女女に殴られる。マジで？まあ、ことの経緯を言うと、うん、まあ、より、座ってて俺が、うん、仕事帰り座ってて、うん、で、なんか、まあちょっと年、俺より30後半ぐらいの、ああ、まあまあもう、まあ上の、かなり10個以上じゃない、なんか、うん、女性が、まあ明らかに酔っ払ってんの。はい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 。で、俺の横に座って、うん、で、まあ電車ってさ、うん、こうなるじゃん。まあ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 。で、明らかにもうひどかったから、もうこんなになってたから、うん、俺がずっとこう手でね、うん、こう、あーってやってたの。結構さ、電車の中だと、うん、ってやるやつもいるじゃん。まあいるよ、まあいます、うん、でもまあ女性だし、うん、なんかねえ、まあうんってやるよりはまあちょっとこうやって、まあまあちょっとこっち、そうそう、でなんかやってたの、うん、それ5回ぐらい、うん、5回ぐらいもうこうなって押して、こうして、こうなって押して、で、まあその当時、後ろで曲げ作って、うん、髭生やして、で、結構ダボっとした服が着てて、はい、だから、うん、で、カラーレンズとかしてたから明らかに俺柄悪いそうだね、あ、見た目の、そう、そう、そんなやつに、うんってやられたらさ、普通怖くていけないよ。そう、だから逆にあの周りの人たちがちょっと心配、そうだよね、するような目で見て、あの女の人大丈夫かなくらい、逆だよね普通は。そしたら急に女の人がバッと起きて、うん、うーんってやる。ってなるじゃん。なるね。え？なって、で、あの蒲田駅でさーっと降りてって、うん、みんなえってやば、寄りかかられた挙句肩パンされるっていう。で、もうみんなとかさ、えみたいなこいつ、そうだよね、こいつに肩パンしてこの柄悪いやつに肩パンしていく、やばっっていう肩パン事件。いや電車の中特に酔っ払いとかね、やばいよ。やばい、電車の中はね、うん、あともう一個あるの、あれだよな、俺たちの目の前で入ったやついたよ。あ、いたし、いたわ。撮影帰りに、アーシャ撮影して帰りに、本当に急にドポーンって入ったドポーン。いや、まあ吐くとかはあるけど、うん、まああと電車の中で言うと、うん、SNS 事件。SNS 事件トピックとして面白いんだよ。なんすかそれ。いや、SNS 事件っていうのは、うん、俺は何も関係ない。ああ、ただ俺はその現状を見て、あ、マジでこんなことあんの、うんうん、人間怖えなっていう話なんだけど、はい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 。まあそれも、うん、言うてしまえば、さっきの4日かって4日かってないみたいな話になるんだけど、なるほどね。俺が座ってて、うん、俺大体ドア側に座る、うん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 、ドア側で、隣にちょっと跳ねっ返りの
若い女の、はいはいはい、ちょっとあのイケイケな若い女の子、うんうんうん、でその隣に、まあ、ちょっと、まあ、50歳ぐらいの、まあ、ちょっと髪の毛とか薄くて、うんうんうん、でサラリーマンで、うんうんうん、なんか仕事疲れてそうなみたいな結構ご年配の方、はいはいはい、でご年配の方なんかまあ、うん、寝てて、うん、でその女の子にまあ寄りかかったわけですよ。ああ、もう寝ててね、こう、そうこうなったら、ああ、うん、で女の子がもう嫌だから、うん、え気持ち悪いみたいな感じになってて、うん、嫌だからちょっと前の方にちょこんと座った。ああ、わかるわかるわかる。そうしたら、そのおっちゃんがこのままボーン入って女の子の背中のとこゴーン入って、え、で、女の子が、え、気持ち悪いみたいな、やめ、うん、やはみたいな感じになって、うん、なってて、うん、で、おじさんこう起きてえ、みたいな感じで、またこう寝て、うん、それをもうずっと繰り返して、うん、俺こう、まあ、こう横で見てて、あーと、もう絶対途中からさ、これがごめんなさいじゃなくてありがとうになってるありがとうな気持ちになってるもん、絶対もさ、さすがにちょっとひどいから、うん、あの俺女の子が前にちょこんと座ってるから、うんうん、ここ空白があっておじさんがいるよ、はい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 、ここに女の子がいてここ空白があっておじさんがいるから、あこれやべえなと思って、うんうんうん、セクハラとか訴えられたらかわいそうじゃん、うんうん、跳ねっかいだから、ね、おじさんにちょっと やめた方がいいっすよみたいな、うん、ちょっとあの嫌がってますよみたいな、うんうんうん、気をつけてた方がいいよみたいな感じで言ったの、うんうんうん、言ったっていうか、まあちょっと肩叩いて、うんまあはい、みたいな、うん、はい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 、あなたの身が危ないです、ね、そうそうそう、逆にね、心配しておじさんのことを、でも、女の子は、うん、あのイヤホンでなんか聞いてるから全然分かってなくて、その関係がある、はいはいはい、で、しまいにまたそのおっちゃんがまあ寄りかかりだしちゃって、やばいね。で、女の子何したかって言ったら、うん、その当時スノーが流行ってて、はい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 、スノー、スノーだから 俺より前にいるから携帯とかめっちゃ分かるよ、うんうん、何やってるか、うんうん、そしたら急になんかこんな取り出して、うん、スノーでなんか おじさんをなんかパンダみたいにして、うん、なんか SNS に上げ始めて、わでやられたな、うわかわいそうと思って、そうね、まあおっちゃんも悪いよ、まあね、まあね、まあそりゃあよで、なんかまあ文字とか打ってて、まあ、こう見ると、うん、え、マジキモいみたいなパンダにしてるくせにこいつ超寄りかかってくるとか、うん、で、LINE とかでもなんかそういう画像を送ったりして晒してて、うわ、まあ、人間ってなんかえぐいな。そう、あれですよね、SNS ツールが普及し始めてからだから人が人を裁く時代になりましたよね。そう、確実に。そうね、怖い。いや、でもそのもう炎上じゃないけどさ、 SNS に晒し上げられましたの現場をまさに目撃したわけね。